はい、配信が切れちゃってたのでもう一回配信をし直してます。ここは後半も同じで大丈夫かな。ここはもともと英語なので。If you have be with me forever, I'll never worry, I'll never lose. We're gonna be true story.Fix myself. I will never give up. Forever a single song. I am loving you. Always be with your side. Waking the harvest. Silent voice is screaming. Don't worry, you should go.Keep on faith in greatest future. It's you and I. あ、そういえばあれ、今これ、これが青色描いてるのにこれ赤色だったりしますけど、この耳元が青色だし、今背景青色だったのと、このディクショナリーは青色なのと、この下着が青色です。で、まあ青色を身にまとってる。表面的には赤色に見えるけど、内側やこう周りの状態は青色って感じですね。あとはこのサビ以外の部分だね。サビ以外の部分の歌詞を書いてみましょうか。まあ、ちょっとこの辺のこの日本史の方の歌詞は、どれもちょっともっと柔らかくしていきたいので、まあ、この B メロの Who do you believe the fake smart world、まあ、この辺もちょっと歌詞を変えましょう。まあ、確かにこれは詩を送っている言葉だったと思うんですけれどもね。偽物たちが笑ってる世界の芯を食ってる言葉だと思うんですけれども、まあそのような言葉を、僕の歌にして、でそれを僕自身が聞く、また第三者の人に聞いてもらうっていうのは、まあ、あんまり僕の作る上でのものを作る上での価値観として現段階ではもうあまりそういう風な表現の仕方は僕はもう好まないので、どちらかというとそういう、的を得てるとか世のそういう汚れをついてるとか、そこにフォーカスしたいわけではない。むしろそういったものが僕の世界観や作っていくものから省いていく。たとえそれを知っていても、それがなんとなく僕の第六感やら見えてる世界の中でそれを感じていても無視ですね。僕が無視されて死活されてるのと同じように、世の中がこいつのことは it で This is it マイケル・ジャクソンみたいな感じで、そいつはみんなでそいつはもうなかったことにしてると、ね、そして
それで一致団結すればみんなが罪がないじゃないかと。それでそいつをこうやってみんなでなかったことにすればみんなが罪人じゃない。みんなでそれで一致団結するんだから、これは合意のもとだった。多数決であって民主主義だと。そういうふうな世の動きだとかなとかっていうものっていうのを僕の世界観には入れたくない。僕の世界作るものの中にそういったものの見え方っていうものを取り入れたくない。僕自身も自分で作ったものを聞く際にそういったものを自分の作り出したものから感じたくない。たとえ世の中がそういうふうなものだったとしても。だからなるべくそういうふうな世界観を、そういうふうな部分っていうのを僕のこういう作るものからは省いていきたいです。例えばたまたまじゃあ僕のそういった作るものだとか僕という人物だとかにどっか心の拠り所を感じる人がもしいたとするじゃないですか。そういう人たちが毒を覚える方がいいのか、それとも世に毒があるのは分かっているんだけど毒の方ではなくてそういう励まし合うこととか心に開いたそういう痛みやら何やらを緩和させる方に、シンパシーを感じるのかっていうと、僕はこの僕の持ってる毒の方にとりわけそういう共鳴を覚えてほしいというよりは、むしろ僕がその励ましてあげたいなというふうに思う部分によりどころを覚えてくれた方が、よりどころの気持ちをね覚えてくれた方がいいのではないかなというふうに思います。過去若い頃はもっとトゲトゲしい部分、トゲしょっぱさ、辛みみたいなものがむしろかっこいいだろうと、そういう部分でいや分かってんなみたいな、このしょっぱさ分かるだろって、このしょっぱさがかっこいいんだよロックみたいな、若い頃は強かった。でも今はそっちではないな。今の僕の価値観っていうのはそういう風なものに自分の強みを持っているというタイプではないです。なのでそこはちょっと変えていきたい。なのでこの Who do you build the fake smart world、 偽物が笑ってる世界というふうな歌詞の部分はちょっと変えていきたい。君は誰を信じる、君は誰を信じるって。だからWho do you believe? って君は誰を信じる？僕は君のことを、僕は君のことを見てるよの方がいいのかもしれないね。君のことを信じてるっていう言葉っていうのは安く使いたくないから、君のことを見てる、あれかな、 I seeの中身みたいなものを見たい。インサイド、君の中、 I see you inside、 I see you inside、 From there I see you inside。 それはちょっと作りながら考えていきます。 From there There is provision for meThere are provision for me。 まあこれもだいぶ溶けるしね。だから
偽物がワールドするから、そのオリジナルの僕みたいな存在っていうのは下書きにして生き埋めにしてなかったことにして、で自分たちがオリジナルであれこんねんっていう、そういうフェイクの連中をポリュージョン汚染っていうふうに表現してる、この日本史の歌詞のことはね。まあそれは僕の立場に少し客観的に見れば、僕はこのような言葉を生むっていうのは理解できる話だと思うんですけれど、ただやっぱりトゲトゲしいなので、こういうしょっぱみ絡みみたいなところっていうのはやっぱり変えていく。現代の僕、現在の僕っていうものはそういうふうな、これはこの曲もじゃあ味をつけてるだけして、味この曲ね、まあ食べ物だとかそういうふうにして、そういうふうなふうには思いたくないんだけど、まあ一種その作品に味付けをしていく、その味の部分でそういったトゲの部分っていうのはしょっぱみだとか辛みだとかって例えると合ってると思うんだけど、世の中的にね、価値観の持ち方として、まあちょっと僕は最近しょっぱいのは好まないんで、しょっぱいものとか辛いものとかはしかすと優しい味の方が好きなんで、そこをそういうふうに変化させていく。過去の曲でもかなりここはトゲトゲしい辛みが強いなっていう部分を現在の僕のテイストに変えていくということです。なので This pollution お前らなんてよ、おっせんポリュージョンだこの野郎、ポリュージョンつってリンプピースギットの曲でポリュージョンって曲があるんでなのでそれに感化されてポリュージョンって言葉を使ってるんですけれども、そのポリュージョンっていう言葉っていうのはそんななんかそういうふうな詐欺すみような言葉を使わずにどのように変えていくかってことですね。 That's pollution for me だから I see you inside だから、君のことを見てるよ、君の中を見てるよ、君の心を見てるよと、君は誰を信じるのと、逆にこのスマイルとかいう言葉をいい意味で使ったらいいのかもね。The fake smile とかってなると、スマイルって言葉を皮肉めいた、ね、言葉として強くしちゃってるから、単純にもっと ポピュリズムに富んだ言葉に変えられない。だから君の笑顔を信じてるとかだったらいいかもね。嘘の笑いとかさ、あれですよ、作り笑いとかさ、嘘の笑いね、そういう笑いとかじゃなくて心から笑うからある笑顔、それも信じられなかったらね、世の中嘘だらけよ。だからそうじゃなくて、君が笑ってる時のその笑い、笑ってる顔は嘘じゃ、偽物とかではなくて笑顔なんだというふうに信じてみたいな意味合いで、ね、まあ、配信が終わる。だから I believe your smile みたいな、とりあえずちょっと一回配信し直します。配信が経緯だったのでちょっともう一回配信し直してます。で、まあちょっとまあそうですね、まあとにかく Who do you believe、 この日本史の日本史で書いた時の B メロはもともと英語だったので、 B メロ C メロぐらいかは英語だったので Who do you believe the fake smart world、これをフェイクスマイルとは偽物が笑ってる世界です。
偽物が笑ってる、笑ってるって言葉を使うと、ね、笑ってるやつが偽物みたいになっちゃう。そういうふうに意地悪に揚げ足取りに捉えるやつらもいるでしょう。あちこち夜間がやった、ね、とにかくオウム返しにして、ね、とにかく道の子に喋ってる言葉をブーメランかさせて、図星をつかれたり何か、指摘をされたり、そのような、的をやられたらそれをオウム返しにしたいという働きが、世の中っていうのはいつもそういうふうなものっていうのが繰り返し起こっている。なので何かしら例えば、ね、そういうふうなものに対して、こうその図星をつくとか、そうするとじゃあお前はどうなんだと大体なります世の中。なので The Fake Smile at World っていうと、お前も笑ってんじゃねえか、お前も偽物ってことだ、お迎えしだっつって、このようなこうなるんですね、世の中の作用というのは。まあそれでそれに対していやいやこれはこうだだとか、そういうふうにこうネバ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 やるのも一種の闘争、そういう闘争で戦う争いの層と書いて闘争ね。それも人生、そういう人生もあるでしょうけど、楽しくない、そんな人生。なので僕はそんな風にエネルギーを消費するよりも、じゃあ言葉を変えようかという風に、どちらかというと柔らかくしていきたいです。意表はついてるんだよ、意表っていうよりは的をえてる、ね、ただそうするとじゃあ笑ってること自体にも何かしら揚げ足を取られてしまう。おめえだって笑ってんじゃねえか、やっぱりお前が偽物ってことだっつって、そういうふうなオウム返しにしたいような作用が働くんですよ。でもめんどくさいのでじゃあ変えようと、そこでいやだから俺が言ってる The Fake Smile at World ってそういう意味の笑いに対するものじゃないよっつって、勝利者だっつって俺のこと負け犬呼ばれして、ね、っていう笑いね、すすら笑う、そういったものを浮かべてる、実際に応酬も思いをしているビクトリアスの勝利の微笑みを得られているの、そこの笑いのことね。何かでパッとこう和気あいあいと笑う、そういうものの種類の笑顔とは違うよ。そういうふうな種類の、そういうふうな意味合いで表現をぼかしてね。ただまあその部分だけつなげ上げて言うでしょうな、そういう連中っていうのは。でまあそういうのはどんどん排除してきて、僕の人生において、そういったものがこう絡んでくる、そういったものが混入してくるっていう状態を少しでも減らしていきたい。なのでまあこういうふうな歌詞についても、どちらかというとそういうものが反応して、ね、刺激臭を漂わせながら来るように、ね、にならないようにということで、続きを書いていきます、ね、その The Fake Smile at World っていう言葉はなので変えました。で I see you inside、 君の、まあ、内を見てると、君の外見とかいうよりは内面を僕はどちらかというと注意深く見てますよっていう、まあこれは誰しもそうだと思うんですけど、外見をきれいにしてもね、きれいにどんなに取り繕ってもやっぱ限界がある。どちらかというと内面も伴っていないと人の本当の良さだとか魅力っていうのは磨かれないというふうに僕は捉えています。なので魅力っていうのは内面も伴った上であるものだと思うので、
I see you inside. Who do you believe? I see you inside. Who do you believe? I believe your smile. あとね、さっき配信切れる前に、説明してましたけれども、まあスマイルね、元々の歌詞だと The Fake Smiled World、 偽物が笑ってる世界という言葉でスマイルを使ってるので、ちょっとスマイルの使い方が、独々しいと。なのでそれを素直にポピュリズムに富んだ、どちらかというと ポップスに寄せた使い方をしましょうと。そっちの方が僕の今の観念価値観には合っている。その独々しさ、トゲドキさ、ロッケンロールな感じの部分で、俺のこのしょっぱみかっけえだろうと、俺こんな辛いぞと、強えだろうというふうに自分を見せたいのではなくて、どちらかといったら僕のそういうあったかみ、優しさの部分を、こういうふうな曲にしていきたいんですね。なので、何かしら、ま、全くね、僕に対し、僕の作る世界によりどころ、心によりどころを見出すとか、いう人が全くこのように一人も存在しないとまでは僕は卑下してない自分のこと。少なからず、それがたった一人だとしても、そんなに大勢じゃないんだとしても、全くいないんだというふうには思わない。それほど僕は自分を卑下しない。たったそれが少ない人間でも僕の作るもので気持ちが励みになったりとかする人がいるというふうに僕は確信しているので、少なくともそういうふうな たった一人そういう人がいるとするしますよね。じゃあその人が僕のどこに拠り所を覚えていて、その拠り所に対して、あ、拠り所に覚えた、よりどころ、心をよりどころにすると、じゃあその人に対してどのような励ましの言葉を与えたいか、どういうふうに励、どういうふうに思、そういうふうに心、気持ちを強くしてもらいたいかといったら、やっぱりしょっぱみ辛みでこうトゲトゲしい気持ちを強くするというよりは、あったかみや優しさですね、そういったものをがその人の心に育まれたらいい。そういうふうなものの、そういうふうなものが、あるいは光合成のようにね、育っていくんだとして、そこのおテントさんみたいに、なれたんだと。ふうになってくると、この言葉も、こう、そういう、ポップス寄りになってくるわけですよ。なので、このスマイルって言葉も、割とありがちな使い方になる。なので、I believe your smile.、Who do you believe? I see you inside. Who do you believe? I believe your smile.、君は誰を信じる？で、僕は君の笑顔を信じてるよということですね。なので、さっき配信ちょっと消えちゃいましたけれども、笑顔をね、例えば、ムカってあるけど、これなら作り笑顔でしょ、これ。全然パッと咲く笑顔の、自然な笑顔とはまた、笑顔、種類が違うじゃないですか。人に、社交辞令的に笑う笑顔だとか、何かで作り笑顔と、自然と心から笑ってる笑顔って違うでしょ。でもどれもその笑顔すらも嘘、偽物とか、そういうふうになってくると本当に人が人を信用できない、そういうつまらない、僕にとってはつまらない世界になるので、それは人を見る、その人を僕以外の第三者を見るときに
それほど心のひしゃげてしまっている状態はないので、なので君の笑顔を僕は信じますということです。あなたの笑顔が本物であるということを僕は信じてますよという、そういう言葉です。あ、笑顔は誰しも、人の笑顔、人あるいは動物も、まあ、動物も笑いますからね。なので人も動物もですけれども、笑顔ってのはやはり美しい、その人の顔がこうクチュッてこう崩れるわけですね。その崩れ、この崩れ方がそのような不細工な崩れ方ではなく、ニコッとこう裂くと、こんな崩れ方ではなくてわかりますねこういうふうな崩れ方ですよ。僕が言ってるのは自分でやってることにこう笑っちゃうっていう、こういう僕になるではですけれども、こういう同じように顔が崩れるにしても、笑顔のように笑顔の崩れ方っていうのは美しいと。なのでそれを、その笑顔を僕は信じてますということですね。なんでこの B メロはこれでいいでしょう。で A メロですね。まあこの辺の、ね、まあただね、すごく闘争があり、そういううつうつとしたものがある。その中でも、でも僕は Never Giving Up、 I'm Loving You ということであると。だからこれコーヒーを入れました。こっちは水ね。まあ今これは僕はね僕のずっとやってる仕事なので、これ僕の仕事の道義と考えてるんです。僕のライフスタイルの上で僕はなりわいにしていこうと、これを僕の本職にしている、それを目的としていますので、なので一本仕事と変わることなく、こっちもコーヒーでいってます。もともとの歌詞だと、事象と拡大を発す、ファクトでやらせに、これファクトでやらというよりファクトでやらせに掘った、つまり、まあ僕のこういったものっていうのを全て嘘やらないやら修正テープやらでごまかして、偽証でそれが発せていく、それがそのような状態と事実と、そしてそういったものをやらせの方向に掘って、そういったものが右回った左回ったガタガタ、他人様の右回った左回ったを一方的に遠隔からガタガタ呼ばせる特権を持っている、そういったものに対する憤りも含めた形です。
陰微な舌が幾重にも巡り膨張する架空の悲劇。まあその陰微な舌、まあ陰微な舌っていう言葉もね、なかなか独特しい言葉ですけれどもね、毒舌だよね。この僕の舌というのは毒舌なんでしょう。まあその毒舌な辛口なこの舌というものが、まあこの年を重ねることにちょっと変わっていく。今現在もガオガオ言ってる時間もそこあるんですけれども、その逆の時間も増えている。というよりはそこの分配というものが年を重ねるごとにやっぱ多少変わってきている。こういう過去のこういう詩を見ても今だと変えようというふうに思います。当時だとこっちじゃダメだったんだよね、多分ね。当時はこの毒を書かないと、これはこれで当時は気が済まなかったんでしょう。これでこの毒舌で書くことによって納得してた自分で。ただ今はこっちの毒舌の方ではなくて、これをじゃあもう少しまろやかにしていこうという方向に変わって、これは年を重ねて年季を重ねてるがゆえです。若いとやっぱりもっと強くこういう毒舌に対してこうにする方が気持ちとして優先すべきことなんですね。なのでまあそう、やっぱり僕は嘘が、若い頃に僕自身も嘘をついてた時期もありますし、なんかでつまらない嘘をつくんですよ。考えてみればそんなの見えや共栄心やら来るもん、そういったものから来るんですよ。ただそういった見えや共栄心から来る嘘をついたところで何の益もなさないし、結局自分のためにはならないし、誰のためにも結局ならない。何の得もない、一銭の得にもない。それが得になる人もいるかもしれないけど、僕はなれなかった。だから嘘をつくよりも正直でいた方が何倍も人生は得であるというふうに僕は捉えています。得っていうか自分にとっても何にとってもそっちの方がいいというふうに僕は、年を重ねることになっている。今は本当にちっぽけな嘘でもなんかごまかしみたいな嘘ついて嘘みたいになっちゃってないかとか、ほんのなんですか、嘘ではないんだけど、まあ、ここはこういうふうに言っといた方がいいかなだとか、なんか それこそ循環、そのなんていうんですかね、ちっぽけななんか変なちょっと、例えばなんて言ったらいいかな、角が立たないようにするみたいなことあるじゃないですか、ね、例えば実際本当は話聞いてなかったんだけど、聞いてる聞いてるみたいな、わかりますか。いや今本当は耳に入ってなかったんだよ、なんか話しかけられてんだけど、はい、耳に入ってないと、で、聞いてるっつって、聞いてる聞いてる何みたいな、これって嘘でしょ。実際は聞いてないんだから、聞こえてないのに、聞いてなかったのに聞いてる聞いてるっつっていうのは嘘じゃないですか。でもこれっていうのは嘘のその種類としても悪意云々罪云々嘘ではないんですよ、カテゴリーとして。それは分かりますか。だからこういう風な嘘ではなくて、もう根本的に悪意、あるいは、そういう見えや恐怖心から来るものやら、それが嘘だというふうにもし分かったら、それはそれ大変なことになる。そのような嘘はつかないということです。なので
嘘も方便だとかいう言葉にも当てはまらないよね。今僕の言ってるやつは相手がの声聞いてて、聞いてるっつって、うん、聞いてるっつって、うん、だよねっつって、うん、うん、うん、だから聞いてるって、聞いてたよっつって実際には聞いてないんだよ。もう一回ちょっと聞き直さないと、聞いてなかったからちょっと、うん、うん、つってね聞いてた程度で話を聞くとね。これは嘘も方便の水準にも達しない嘘なんですよ。わかりますか。まあその違いをうまくこう説明しろと言われても、うん、この説明す するこれ それを説明すること自体もナンセンスっていう、なんていちいちそんなものを細かくこれこう違いますみたいな感じでまるで弁護するかのようにするような話の水準でもないんですよ。そこはもう本当ニュアンス、さじ加減 この強弱の差なんですけれども、まあ、様式ある人であれば今僕の言ってる内容でまあそうだねって分かる話だと思いますっていう数字の話です。なのでそういう風なものさえもちょっと引っかかるぐらいに僕は正直者です。過去嘘をついてたこともありますけれども、その嘘もああよくねえなという風に反省していった人間です。なので嘘を、小さな嘘でもやっぱり嘘つくのは良くないなと。なのでもし今のでもし変なニュアンスに伝わってしまったら良くないから、こういうことですよって言って全部正直にさせて正していってしまったんですね。そういうね、なのでまあそういったフェイク、ライ、嘘についてちょっと入っていく感じにしたらいいかな。だから嘘をというふうなものの捉え方だよね。例えば何か書いたり物語を作る、物語って現実じゃない、作り話でも、作り話っていう風な言葉って作った話って嘘じゃん。でも物語は創作物だから嘘じゃない。でも嘘なんです。その矛盾したところなんだよね。矛盾したすごく繊細な位置のもの、僕の大好きなそういった物語っていうのもあれは作られたものであって現実に起こったものではない。でももしかしたらそういったものも含まってるのかもしれない。何かしらをそういった現実に起こっているもの、そういったものっていうのをに何かしら手心を加えている。でもそうなってくると嘘っぽくなる。どちらかというと分かりますか。実際にあったものだとかをモチーフにしていて、でもそれを作った話の上でいろいろ装飾を加えて創作物として実際にあったものとはちょっと違うものになる。すると嘘になる。でもそれは創作物だから嘘というふうに言うにはちょっと言葉としては雑すぎる。でも人によってはそういうふうに捉えるような人たちもいる。そこで物議を醸すってことですね。それはそれで戦いでしょうけれども、創作物っていうものはそういう戦いをいつも払っていく、そういうふうなものっていうのを伴っていくわけです。でもそれを嘘というふうに捉えて生きていくっていうのは僕のライフスタイルに合わないんです。だけどそういった自分の好きなものっていうものを嘘であるというふうに捉えなくてはいけないんだとしたら、ちょっとつまらないけれどもそれが現実なんですしますよね。現実の厳しさだとする。するとそういったものっていうのをちょっと今歌詞に入れてもいいかもしれないですね。分かりますか言ってること。
つまり僕のじゃ例えばドラえもんの物語僕大好きです。でもドラえもんの物語を現実的に考えたとしたら未来から猫型ロボットがやってくる、ね、で耳は取れちゃってます。いろいろあってネズミに耳をかじられて耳がなくなっちゃってます。もともとその耳はそもそも飾りでしかないからあってもなくてもいいものだった。でもともと黄色い色してたんだけど青色になっちゃってた。それから未来がやってきて未来の道具いっぱい出してくれながら飲めたらそばにずっといてくれる。それ全部嘘だからね。わかる言いたいこと。ね、そういうふうなドラえもんがドラえもんっていう、でもそれを創作物の創作物だから嘘とは言わないじゃないですか、ね、だけど未来からタイムマシンでやってきました。物語の中ではそれが現実になっている。でも現実にはそれはない。でもそれがごちゃごちゃになると嘘じゃないかと、ね、よく分からない変なのこう物議が生まれると。でもそれが嘘だと捉えられるものだとしても僕はドラえもんが好きだから、ドラえもんっていう物語が好きだから僕にとって美しいものだし子供の頃から好きな物語、ドラえもんがいたらいいなって思ってましたよ。だからでもそれがもし嘘なんだとしても自分にとってはすごく素敵なもので、愛の愛を感じるもので、でもそれがもし嘘だったら嫌だなっていう気持ちもありつつもみたいな複雑な俺心っていう感じの歌詞にしますか。The world. What? I was. What I was seeing. I was trusting. I was trusting. The world. What I was trusting. No way. KaTrusted. The world, what I was trusting. I was trust. The world, what I was trusting. I was trusting.The world, what I was trusting. If the world, what I was trusting, is
Right. Yes. Right. I have with suddenness. I have B7. And I want. I have one unknown. True world. If the world what I was trusting is right, I have with suddenness, and I have wanna know about world. Beautiful words.嘘、例えば作り物だとか何だかっていうのの定義を嘘と近しい価値観、観念で見るなどして、じゃあ例えば女性がお化粧しますね、女性がお化粧しますと、そのお化粧してる姿っていうものはすっぴんの、これは僕は化粧してないですよ。でもこのこれに対して例えばドーラーなんかを塗ると、で目元なんかもさらに綺麗にする、口紅なんかを塗ると、そのようにして本来の顔よりも美しく見せる、本来の見た目よりも美しく見せるっていうものが、それをは、じゃあ例えばそれも一種の嘘と捉えるとしましょう。でもその嘘はその人をより美しくしているものだとしますね。そうすると嘘というものはイコール醜いではないということだよね。嘘はイコール美しいではないのかもしれないですけど、イコール醜いでもない。であれば美しい世界って何なのかなということを知りたくなる。この歌詞もね、いい。If the world what I was trusting is right, I have been sadness, and I have wanna know about beautiful world. つまり、もしも、僕の信じてる世界が嘘だったら、きっと僕は悲しくなる。そして、美しい世界というものを知りたくなる。それを知りたくなる。I have one.知りたくなるけど、right.
After Rise。Close down. I'm in close down. Close down for us. I was in close down for us.ちょっとスペルがさ、言葉出てくるんだけどスペルが分かんないっていう感じです。Close down place. One, go. Go to sleep.Go to sleep.
to see more wanna fly でもいいね。でも fly、飛んでいく。まあいい言葉だけど、どちらかというと僕の場合は飛ぶとかいうよりも踏みしめていく感じの人物だと思うので、とピーターパンのように飛んでいきたいところですけれども、どうしたって大地の重力には逆らえないタイプですね、僕は。どちらかといったらどちらかというとその重力の方に重きを置いてるんでしょうね、多分。なのでその分根は太いです。ただ飛んでいくみたいなことに対してそこまで僕は得意ではない。なので Go to see のがいいね。 Go to see more bigger wider bigger だね。ちっぽけで狭い、この狭いお家でここにいる。もっと広い、広々、でっかい、でっかいでもあり、ワイダーでも、まあそれは後半で使ってみるか。Because I was in close down place.I wanna go to see wider world. Wider world. Than here まで言いたい方がいいか。 I wanna go to see wider world than here. まあその辺は書いてる、あ、歌ってる時に決めるわ。とりあえずもし許したら than here にするか。If the world what I was chasing is right and right after right and right, I have peace and sadness and I have wanna know about beautiful world because I was in close no place. I wanna go to see wider world than here. The who do you believe? I see you inside. Who do you believe? I believe your smile. The whatever I fix myself, I will never give up.Always be with your side when rain's got away. とサビについていくと、でじゃあ2番にしてみましょうか。2番、まあ2番もそこまで、まあでも2番でサビ切った春のこと、そば立つ壁に入るに凍え切った絶対零度の小深い冷血を話せばすぐになんてややこしい言葉がたくさん詰まって敷き詰まってますけれども、錆び切った春のこと、まあ、つまりは、まあ、恋だ愛だ甘酸っぱい、そういったものが錆び切ってるっていうふうに捉えてる、そういうふうな言葉です。言いたいのはそういう美しいものなんてない。そば立つ壁に入るに、まあ、僕の私生活を人工衛星やらこの端末をハッキングするやらこのコンセントの先からやら電気信号やら何やら覗き見ながら個人情報を蹂躙略奪覗き見続けるストーキング行為を行っているようなところをそば立つ壁に入る耳というふうに書いてるわけです。あ、もう全然進んでないよね。ちょっと一回